ミャンマー陣営の先陣を切るのはこの男、ミャンマーの荒馬、シャーバーヘイン。長き歴史を誇るラウェイにおいて21世紀型のファイトスタイルを見せるのがこの男。今回も飛んで跳ねてガンガン攻める、跳ねる荒馬がド派手に開会宣言。対する日本代表はこの男、孤高の求道者インチバ、バキ。過去の格闘技経験を捨てダウェイファイターとしての道を選ぶ。その覚悟の表れとして憧れの漫画の主人公の名前をパクった。前回の大会では憧れのバキのように炭酸抜きのコーラを飲むシーンも披露。試合には敗れたものの、その奮闘に会場は温かい拍手を送った。しかし会場に本物がいた。漫画バキの作者板垣圭介先生が見ていたのだ。偽物のバキに対し怒っているかは存ぜぬが、ファイトで少しでもその強さに近づくことができるか。60kg 契約です。3分4ラウンド、インターバル2分、3分4ラウンド。ミャンマーラウェイ公式ルール、60キロ契約で行います。バキ対チャーバーヘイン。祈りを捧げながらチャーバーヘインです。さて今日の解説の山口さん、はい、まずはこれ第一試合なんですがね、はい、バキにしてみれば本当にリベンジマッチですよね。そうですね、ただ結構チャーバーヘインいい体がしてますね。あはははドミネート東部レナ零時五分三点半分からね。上位並びウスリモモ。でこれ山口さんに伺いたいのはね、はい、音楽も入るし、ハイアーの声も入る、はい。あれってのは戦いの中においてどういう要素を持つんですか。どうですか。やられた時は嫌でしょうね。嫌ですか。自分が攻撃乗ってる時はすごいノリノリになる、はい、なると思います。あれ本当に新田さん、はい、気持ちは高揚してきますもんね。そうなんですよね。これも独特、はい。ぜひ見ていただきたいラウェイです。さあいよいよこれから第一ラウンドです。バキはね、はい、前回ちょっと悔しい負け方してますから ねとか前回大会に続いて非公認バキが第一試合に出場です。さあにわかに増えてきましたこのお客さんがバキの声援です。まずはやりダンス。まあ、これ山口さん、はい、試合の前に行うこれってのはなかなか日本人選手は不慣れですからね。そうですね。気持ちをどうやってこれ集中するんですか。試合とでもムエタイのワイプとかだとその間に気持ちが落ち着いたりするんで。あ、そんなもんですか。そういうこともあるかもしれませんね。ただこのバキは慣れてますよね。そうですね、もう2回目なので。そうですよね。やりダンスも導入ったものでありました。しかしチャーバーヘインめちゃくちゃ締まってますね。締まってますね。絞ってきましたね。目つきもすごいな。はい、地上最も怪奇な格闘技ラウェイ in Japan 4。さあ第一ラウンドです。第一試合はチャーバーヘインとこのバキの一戦ということになります。バキがどういう入り方をするのか。足が出てきました。これ空を切ります。押していきたいそのバキでありますが、今相手の出方を伺っているというそんな状況です。右ローキック、左ハイキック。バキはじっくり見ています。山口さん、かなり慎重に入りましたね。チャーバーヘインが結構蹴りを使いますね。はあはあはあ、
チャーバーヘインは非常にこのラバイでもうまさも強さもある男です。そして今ご覧のように使っていきました。これアイナさん、はい、もちろんバキに気持ちが入るでしょうが、いや本当です、ね、シャーバーヘインも相当強いですからね。これそうですね、もうなんか迫力があのやっぱりありますよね。食い込んでいきました。これバキです。これ山口さん、はい、バキは何を考えていったらいいんですか。まあ、やっぱりリーチが短いんで中に入ってパンチを、はい、出したいんでしょうね。ただよく見てますね、シャーバーヘインの方が。なるほど、これも組み手レフェリーがこう話します。やはり慎重に入っているバキです。いやーっと激しく左足、しかしそれを取るバキ。シャーバーヘインの左足ハイキック、その左足を取りに行きました。落ち着いてますね、チャーバーヘインが。落ち着いてますね、そのチャーバーヘインです。体もきっちりと絞ってまいりました。捕まえてバキ、細かい技が嫌になってきますね。これは後から聞いてくるね、はい、小技が。あ、なるほどね、ハイヤーの声です。非常に今心臓の高鳴りが何かここにも伝わってくるようです。これ新田さん、はい、本当に何か両者互いに研究してますね。そうなんですよね、やっぱり素手というのが、これがね、やっぱり一発がありますから、はい、やっぱりグローブの時との破壊力が違いますからね。そうなんですね、ご覧のようにコスチュームご紹介した通りグローブではありません。もうバンテージを巻いているだけの拳です。したがって痛みがそのまま直に伝わってきますが、当然のことながら山口さん、はい、拳は殴る方も殴られる方も痛いですね。痛いですね、これは空振り空を切りました、いやー皆さん、はい、ドシーンという音が聞こえるともうリングサイド近いですからね。汗ばんでます私も。はあ、1ラウンドまだ残り時間が30秒、今ちょうど切ったところです。結構赤くなってきましたね、はい、意外にこの脇腹の声が効いてくる。続きも細かくこのラベイルは続きというのが認められています。そうなんですね、これ山口さん、はい、続きってのは脅威でしょ。なんかこの組み合った時の細かい続きが相当後で効いてくるみたいです。なるほど、左の膝が入りました。押し込んでいくのは今チャーバーヘインです。あ、だからやっぱ続きで、ね、バキの左目が、ね、切れてますね。ちょっと切れてます、はい、バキの左目ちょっと上が切れています、うん、これ新田さん、この間も確か左の目の上カットしましたでしょ。そうなんですよ、それだけにちょっと嫌なんですよね。そうですね、あれから2ヶ月。そうなんですよ、やっと今ゴング、しかし一発最後入りましたね。まあ、当然のことながら山口さん、はい、これジャッジメントとして判定というのはありませんので、はい、我々はその判定をする必要はないんですが、はい、この1ラウンドどうご覧になりました。まあ、でもやっぱり、チャーバーヘインのが慣れてて、はい、落ち着いてしっかり見てますよね。なるほど、はい、ただバク選手も、はい、しっかり入ってこうという意思があるので、チャンスがないわけではないと思いますね。で、目に力がありますからね、はい、いい入り方をしたのではないでしょうか、はい、新田さん、はい、いやー、やはりリベンジマッチといってもこの間の敗戦の後から2ヶ月ですからね。そうなんですよ、でもね、やっぱりすぐね、行きたいというその気持ちがあっても、うん、ちょっと抑えて、うん、やっぱり様子を見ながら、うん、やっぱり学習してますよね、バッチですもんね。で、これ新田さんもおっしゃっていた、はい、組まれてボディあるいは頭をゴリゴリ押し付けてくる、はい、案外これが効いてくる。効いてくる。さあ、会場入り口にて無料配布しております。まあ、皆さん、はい、1ラウンドだけでも我々は何かラバイの持っている怖さと凄みと何かスピード感を感じますけどね。感じました。私前回もそのバキ選手を拝見させていただいてるんですけど、はい、私でも目つきが違うってぐらい真剣さがすごく感じるんですよ、今回。はい、なんかすごく楽しみです。バキの思いが伝わりますよね、はいはい、アイナさんはこの今ラウンドガールをちょうどやられていて、はい、今回はやらないんですね。今回はちょっと昇格したんですかね。そうですか。ありがとうございます、さてこうなると山口さん、はい、2ラウンド目からバキはいよいよちょっとエンジンをかけていくとは思うんですが、はい、1ラウンド見た限りではそんなに手数は多くなかった。そうですね、やっぱり相手の方が距離を取って手を伸ばして距離を取って、うん、やってるのでなかなか入りづらかった。懐にね、飛び込んでいきたいのは山々です、はい、この2ラウンド目どうか。さあ、いよいよ2ラウンドが始まります。この第1試合は3分4ラウンド連続参戦のバキ、チャーバーヘイン。金谷一が富澤が入りました顔面です。裏を取りました。そして非常にダメージがあります。これ山口さん、はい、ダメ
ージがあるのは肉体よりもむしろ精神面ですね。そうですね、ただやっぱラウェイは投げも許されてますからね、はいはい、これ日本人も使った方がいいですよね。これはね大きく投げてまいりました。まあ、新田さん、はい、何でもありがラウェイなんですが、はい、本当に我々にしてみるとこれ飛び込んでなんとかと思うんですが、パンチも怖いキックも怖い、そして今投げも出ましたね。そうなんですよ、ここは一旦離されます。バキ選手蹴りもローキックも使いたいですよね、ね、キックが全然出てないから、はい、もうちょっともう飛び込むのが分かりきっちゃってるので。なるほど、この距離感を保ちながらチャーバンヘインです。何か試合巧者ぶりが伺えます。ヒットしてはこれバックしていくという、これ左足は空を切る、そしてバキが入ってきました。ちょうど今これ掴みに行きますとボディにまた小刻みに入ってきますんでね。さあバキの構えはやはりパンチを狙っていく。まあ、山口さんやはりちょっとローキック欲しいですよね。ローキック欲しいですね、足を止めたいですよね、はい、飛び込みには行きたいんですが、この辺りはチャーバーヘインが非常にいい距離感を保っています。そしてこの膝蹴り、そしてこの手、休むことがありません。チャーバーヘインミャンマーラウェイの今アラウマです。残り1分30秒切りました。ペースを乱したいですよね相手のね、はい、相手の今リズムでやはり戦ってますね。左足ミドル効いてないよというその風情でありません。このジャンプ、そして首を取る。今の飛び膝も当たりましたよね。当たりましたか、当たりましたか。そして捕まえてはご覧のように小刻みなパンチを繰り出します。前回大会2ラウンド TKO 勝利をしたのはチャーバーヘインです。連続参戦21歳、まだ伸び盛り。相手の目を腫れさせましたが、今日も今バキの目の上がちょっと今赤くなってきました。先ほどは流血を見ていました。左の目の上、捨て技が欲しいですね。ジャブだとか、ローキックだとか、簡単ですもんね、ちょっとね、もう少し攻めないと。あ、これもちょっと首をつかまれました。やはりこれアイナさん、バキはなかなか自分のリズムに持っていけないですね。そうです ね、 ね、小刻みなパンチがすごく効いてる気がします、今のジャンプ、これも空を切りましたが、しかしこれ山口さん、はい、相当な破壊力ありそうですね。そうだ、当たったらまあ倒れちゃうでしょうね。これはね、あ、ご覧のようにグラブはありません。もうバンテージ一つの拳での戦い、そしてこの蹴りが加わります。首を押さえます。どうもやはりバッキにしてみると思うように自分の力を発揮できてない、そんな状況の中で、あと残り10秒切りました。2ラウンド目、いよいよ時間が少なくなります。チャーバーヘインまた首を取って、そして今度は肘を使ってくる。今2ラウンドが終わりました。山口さんどうご覧になった、はい、まあ、バキ選手ちょっと単調ですよね、はい、もっとあのジャブだとかローキックだとか、あの攪乱したいですよね、蹴り欲しいとこですよね。蹴り欲しいですね、足を潰したいですね。なるほど。でこれ山口さん、はい、インターバルの間の2分というのはこれどれほどのいわゆるダメージの回復になりますか。だいぶ違うと思いますよ、はあはあはあ、肉体的な回復もともかく精神的にも、リラックスっていうかもう一回仕切り直しができると思うんですよね。ある意味リセットして、あ、なるほどね。しかし新田さん、はい、チャーバーヘインはうまく2ラウンドまで戦いましたね。落ち着いてる、落ち着いてる、うん、もう自分のペースでコンコンとやってるでしょ。本当ね、うん、だからもう全然スケール隙がないんですよ。ないですね。そうなんですよ。だからそれをどうね、攻撃っていうか、やっぱりだからそこでキックだったり、うん、ローキックだったりね、攻めていかないと、うん、単調じゃやっぱりもうこのままダメになっちゃう。なるほどね。ただこれ新田さん、はい、よくあの舞台でもそうなんでしょうけど、最初の試合、最初の戦いっていうのはやっぱり独特なやっぱり硬さっていうのはあるんでしょう。もちろんありますよ、やっぱり緊張しますしね。で2ラウンドをこなして、あと3ラウンドいよいよ気持ちが本腰に入る。そうです、だからこの3ラウンド目ちょっと頑張ってほしいですね、うん、そうですね、はい、アイナさん、はい、ちょっと今バキに声をかけるとしたらどんな声をかけたいんですか。いやもうここからだよっていう、ね、ここからね、ここからちょっともう巻き返して頑張れるよみたいなことを言いたいですね、うんうん、1ラウンド目はちょっと流血しましたけど、2ラウンド目もやはり落ち着いたし、まだ目が生きてるよね。そうですね、ここからの戦いちょっとすごく楽しみです。そうですね、はい、まあ、技術的に山口さん、はい、ちょっとやっぱりキックの少なさは気にはなる。そうですね、どこを削っていくかっていうことを考えて試合を組み立ててほしいですよね、うん、なるほどね、はい、今回はリベンジマッチということになります。そしていよいよそのリベンジを果たすには残り時間3分ということになります。いよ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 3ラウンドになります。ラウンド3に入りました。やはりすぐに組みに行く、そしてご覧のようなペース配分で戦うのはチャーバーヘインです。バキにしてみると何か自分の本領を発揮しないまま相手のペースに持ってこられている、そんな感じがいたします。そうですよね、
まあ、これが肉体的なダメージもにわかには増え続けているとは思いますが、どこでこれ逆転ポイントを狙ってくるか。効いた攻撃は前回のは何もなかったんだという強気の発言をしていました、ね、バキです、パンチ当てるにもやっぱり足とかボディをやっぱりちょっと削りたいですよね。ですね。何を学んで前回何が足りなかったのか自分では十分研究しました。したがって準備は整っていると語っていたそのバキにしてみれば、残り時間がまだある中でどういう戦いを見せてくる。この音楽隊のこの演奏並びにハヤーの声が選手の気持ちを高めます。ローキック左、そして取ってまたこれ、このクリンチ状態というのは山内さん、はい、あまりいいもんじゃない。バキにしてみると、まあ、そうですね、ちょっと体重をかけられちゃってるので疲れてくると思いますね。前蹴り左足、これ構えだけ。ハヤーという、ちなみにこの声はいけというそんな意味合いがあるんだそうです。こうやって倒すのと倒されるのでは、はい、倒される方がやっぱスタミナを消耗するんで。さあこれも取った、やはり首を取る、低めを取る、足を取る、そのバキですが背中を今狙って肘打ち、赤く腫れ上がってまいりました。これ新田さん、この肘打ちも嫌ですよね。嫌ですよこれ。飛び蹴り考えてみるとこれ、アイナさん、本当にちょっとこのペース変わらないもんね。ちょっと単調の中でバキ、余裕感がすごく伝わってきますね。どこかをターニングポイントにしたいんですが、そのスイッチがなかなか入るのなんか、左肘が入ってくる、膝が入ってくる、そらチャーバーヘインが攻め立ってくる、そしてすぐにグッとバックし倒した。山内さんのおっしゃるようにこれ倒された方がダメージがある。そうですね、削られてきますよね。なるほどね。ドクターストップで前回は負けました。効いた攻撃は何もなかったんです。頭突きも膝も効いてないんです。その思いが強いだけに悔しさが残ります。バキのコメントでありましたが、さあ2ラウンド目も3ラウンド目もチャーバーヘインのこのペース、いや一方的だな。なかなか思うようにいきません。バキ選手はキックはあんまり得意じゃないんですかね。ほとんど出てこないですもんね今の段階ではね、はい、気持ちがやっぱ殴りたいっていう気持ちが甘いね、出過ぎちゃってね。なるほどなるほどなるほど。セカンドからもセコンドからも随分声が飛んでるようですが、なかなかそのバキの戦いというのが今まだチャーバーヘインに通用しません。気持ちは全然負けてない、負けてない、負けてない。でこれ山口さん、はい、やっぱりでもこのラウェイは気持ち大事ですね。そうですね。いや今のはヒヤッとしました。ヒヤッとしました、いやここでゴングです。最後アイナさん見た、あれがもし首筋に入ってたらゾッとしますね。本当ですね、でもねバキ選手も全然目がね死んでないから、そうなんです、そこなんです、救いはそこなんです。バキ選手の目は生きています。そして今狙っています。だから次のねラウンド本当にちょっと最後の力を振り絞ってね、マシマシいってほしいですね。これもし山口さん、はい、自分がセコンドならば、はい、この最後の2分間ではどんなことをバキに語るんですか。そうですね、もう組みつかれちゃうじゃないですか。あそこをやっぱり組みつかないようにしてやっぱり距離を取ってパンチを当てたいですよね、はい、どうしても組みつかれてしまう、はい、逆に前に行きたい気持ちがすごい出ちゃってるので、逆に待った方がいいかもしれないですよね、なるほどね。サイドからあるいは前蹴りでもそうなんですが、蹴りをもう少し増やしてそして飛び込むというのは何かこう、アクセント欲しいですね、今のままだとクリンチ状態のまま投げられて、そしてまた立ち上がっては同じような格好で、まあなかなか勝機のここまでは見出せなかったバキですが、4ラウンドに入ります。3分4ラウンド、つまりこれがラストラウンドになります。そうなんですよね。バキは連続参戦、悔しさの思いを持って今日に臨みました。それだけにあと残る3分間に全てをかけることになります。そうなんですよ、だから再戦だけに、ね、後悔してほしくないですよね、はい、このラストラウンドも精一杯やってほしいですね、はい、ただこのチャーバーヘインのこの顔つきも新田さ ん、 そうなんですよ、全く変わりませんね。1ラウンドからね全然もう余裕しゃくしゃくですもん、余裕ですね、はい、ある意味では自分のペースで戦っている、そして最後にフィニッシュを持ってくるのかもしれません。でもミャンマーの選手って大体こういうパターンですよね。落ち着いてますよ、ねえ、はい、で21歳、そしてミャンマーラウェイのアラウマと称される、さあその荒々しさが最後は披露されるかどうか。チャバヘイバキ頑張れ。ミャンマー語で今試合ラストラウンドだぞ、そういうような発言がありました。あ左後ろの回し蹴り、ここは捉えただけで、しかしダメージがバキあるか。さあバキ気持ち折ることなく、折れることなく前に行く、捕まる。これは1ラウンドから流れは一緒です。
これ山口さん、はい、もう最後はどこかで流れを切らないとね。そうですね、もうでもここまで来たらもう振り回して、振り回して、はい、もう行くしかないですね、ガンガンと、はい、あとは殴り合いに持っていきたいこの場面でありますが、掴まれてはちょっとなかなかリズムが掴めません。殴り合い上等まで持ってきたい、左右足が入って今チャーバーヘイン、また首を取りました。少しずつスタミナを消耗しますバキ、しかしまだ目は生きていますバキ、なかなか思うように掴まれてはなんともなりません。あと2分というコールが今出ました。これドローさん、どうだ、これはダウンではありません。ようやく出ましたローキック、左ミドル、そしてこれは組みついて上からのしかかって、またダメージはバキ、さあバキよ、さあまた今レフェリーが間に入り、そしてパンチ、パンチを繰り出すのはチャーバーヘインですが、今度はバキが押し込むだけ。これ山口さん、はい、投げるわけにもバキはいかないんですね、首を抑えられて。そうですね、もうちょっとパターンが全く一緒になってきてますよね、必ずこれね、はい、左腕のカイナで脇の下に持ってこられるこの首、これでは何ともしようがない。そうですね、逆に掴もうとしてるから、そこ肘合わせてるとか、なんかセコンドにちょっと言ってほしいですね。あ、なるほどね、これ4ラウンドで決着つきませんと引き分けということにはなるんですが、おそらくバキの気持ちの中では、まあ、とにかくセコンドは打ち合えと言ってるんですが、思うようにいかないか。今バキセコンドは打ち合えと言ってるんですがね、アイレさん、はい、変化が見たいですね。さあこれ飛び蹴り、思い切って掴みに行きましたが、バキ時間がないぞ、もう時間がないぞ、50秒切りました。もう山内さん、はい、ここは最後完全燃焼、もうバキに思いっきりね、思いっきり振りましたし、左バーシエディ、ね、これ空振り、さあセコンドが大きな声が飛びました。バキはあーっと前蹴り、顔面に入りました、効いてないぞと、効いてないぞとバキ強気、しかし最後だ、バキ掴みに行く、前蹴りいいですね、はい、残り30秒切りました。さあバキ、バキ攻めないと、バキの夢はミャンマーでオファーをもらい現地でラバイをすることという大きな夢があります。その夢に向かってあと残り15秒切りました。思うようにいかないバキ、気持ちも体力も負けてないんですけどね、負けてない、はい、さあバキあと10秒切った、捕まえてバキダーンと今ゴング、4ラウンドが終わりました。3分4ラウンド両者ともに戦い抜きました。これで結局引き分けドローということになります、大きな拍手がこの TDC ホール流れましたが、山口さん、はい、このドローはしかしバキにしてみれば不完全燃焼のドローでしょう。そうでしょうね、もう本当にあの気持ちも折れてないですし、あとは どういかに当てるかっていうのは次の試合で見せてもらいたいですよね、で山口さんもおっしゃっていた、はい、慣れるか慣れないか、はい、このラウェイというのは慣れるか慣れないか、はい、やはり2回3回と数を数えていけばまだまだバキはラウェイに慣れていく、ね、アジャストできる、あのミャンマーの選手と違って単純に経験の差だと思うので、はい、そこさえ生まれば、はい、日本人十分勝てるんじゃないかなと。そうですか、はい、あ今ご覧のように両者に金メダルが贈呈されます。今松並健志郎さんから金メダルが贈呈されているところです。現在学校法人日本体育大学理事長です、松並健志郎さんから今メダルが贈られました。そして今盛大な拍手が贈られているところです。あ、しかしアイナさん、はい、チャーバーヘインは表情変わりませんでした ね、 ね、表情と言っていいぐらいに有名な感じだったんですけども、バキ選手も、うん、あの前回よりもちょっと、うん、あのなんていうんですかね、はい、強い感じの今、うん、変わらない表情というか、なのでこれから先がすごく楽しみですね、本当ですね、はい、両者ご覧のように笑顔が見えました。あ、バキにも今白い歯がこぼれました。さあ試合後のいよいよヤイダンスです。これは神への捧げるヤイダンスになります。まあ、山口さん、はい、試合後も本当にこのヤイダンスで締めるんですがね、はい、ドローでご覧のように
同じくメダルをかけながら、はい、何かちょっと微笑ましい感じにも見えますよね。そうですね、もうやっぱりこのリングに立つってこと自体がもう本当尊敬に値すると思うので、はい、なるほどね。もうここの舞台に立つだけで新田さん、そうですね、これだけで素晴らしいんですね。はい、そうです。はい、第1試合はドローに終わっています。バキバカな이번에오치메누다리치메누다리의바퀴대짜바힘하며戦い抜いた両選手に大きな拍手をお送りください。選手退場。